第51回さぬき高松祭り。本日はサンポート高松で行われる花火大会どんどん高松の模様をお届けします。花火はこの後午後8時より打ち上げが始まります。今年の花火大会どんどん高松のテーマは高松散策、4部構成で表現する城下町高松です。さぬき高松祭りは1964年の開催から第51回目を迎えます。今年は次の半世紀に向けて城下町高松の魅力を夜空いっぱいに打ち上げます。次々と打ち上がる迫力の大玉や美しいパステルカラーの花火、ワイドに花開く大パノラマを心ゆくまでお楽しみください。花火大会どんどん高松はもう間もなく始まります。第1部は高松散策、サンポート高松、輝き。幕開けは県内最大級の10号玉10発一斉打ち上げで圧巻のスタート。輝きが目を引くダリア、瞬く花火キラキラ、繰り返す明滅点滅花火、ひときわ華やかなスパンコール、さまざまな輝きのオープニングにご期待ください。
第2部は高松散策、名所・旧跡を訪ねて変化。城下町高松は伝統を重んじつつ時代に合わせて姿を変えてきました。第2部では花火の変化をお楽しみください。開いた花火が一度消え再び現れるマジカル花火。開いた後星が不規則な動きをする8栄光花火。大きな花火から小さい花火が無数に開く分裂花火。そして形の変化、片物花火をご覧いただきます。
第3部は高松散策四季の移ろい彩り。高松では瀬戸の島々から奥座敷塩の江温泉郷まで四季に応じて彩りを変えます。現在花火の色も豊富になり、かつてない彩りで夜空を演出します。20年前の花火大会どんどん高松での世界初水色花火以来、パステルカラーの花火が多数登場。今年は実に13色を駆使したカラフル花火をご堪能ください。
第4部はファイナルステージ尺玉競演怒涛の40連発。どんどん高松もいよいよ最終ステージ、打ち上げ花火の極地10号玉、通称尺玉の競演です。柳のように美しく垂れるカムロ花火、滝のような迫力で流れ落ちる糸柳、きらびやかなスパンコール花火、荘厳な金と鮮烈な銀が描く高松の錦絵巻です。最後は最大幅最高到達点とも400メートルに及ぶ黄金スパンコールと銀スパンコールによる大空中ナイアガラ、まさに感動のフィナーレです。
花火大会どんどん高松は以上をもちまして終了となります。第51回さぬき高松祭りのインターネット中継は明日も行います。明日は午後6時30分より高松祭りのフィナーレを飾る総踊りの模様をお届けします。皆様お誘い合わせの上、ぜひご来場、またはインターネットにてご視聴ください。インターネットは本日と同じ高松ムービーチャンネルでの配信となります。本日はご視聴いただきありがとうございました。